ヤフオクのジャンクの山から発掘した 104g のシルバーリング、果たして本当に銀なのか、それともメッキなのか。スマホ用のマクロレンズで刻印を確認。シルバーや925の刻印を発見。宝石の取り外しを行い、銀の素材を破壊検査で徹底確認。そしてうさぎちゃんの目にはダイヤモンドが。最後にリアルな査定結果も発表。ジャンクな動画を最後まで見てください。どうも、ジャンク鉱山ラボです。本日はヤフオクで手に入れたジャンク品、シルバーリングなどの銀のアクセサリーを検証します。この動画でわかること、刻印の確認、宝石の取り外し、破壊検査、査定結果、検証スタート。ではまとめて重さを測ってみましょう。指から抜けない。抜けた。よかったです。全部で 104g ですね。では一つずつじっくり見ていきましょう。まずは大きな丸い石がついた指輪からです。スマホ用のマクロレンズを使っていきます。表面の色もいい感じですね。シルバーらしき刻印がありました。位置的にうまく撮影できなかったので USB 顕微鏡を使ってもう一度見てみます。ありました。シルバーの刻印です。次は925の刻印がありました。これは黄色い大きな石がついた指輪です。こちらも925刻印です。赤いハートの石の指輪は刻印が潰れていますが、多分925でしょう。裏から見るとこんな感じです。こっちも綺麗ですね。925S という刻印があります。S はシルバーの生薬でしょうか。どんどん見ていきましょう。これは表面が黒くなっていますね。これも 925S 刻印です。これは綺麗な彫金の指輪で925刻印があります。こっちは小さな宝石がついています。何の宝石かはちょっとわかりませんが、カットの感じからダイヤとかではなさそうです。925の刻印がありました。紫色の大きな宝石がついた指輪です。拡大すると内包物が見えます。
アメジストなのでしょうか。刻印はシルバーでした。こちらはクォーツでしょうか。刻印は925です。スワロフスキーゼルコニア。この緑の宝石はとても綺麗ですね。なんでしょうね。表面に何か見えますね。ちょっとこれも顕微鏡で見てみましょう。とても綺麗です。すごく小さいですが、スワロフスキージェルコニアって書いてあります。レーザー刻印のようです。スワロフスキージェルコニアはスワロフスキー社が製造する高精度な人工石です。見た目は本物の宝石のように輝きますが、天然の宝石ではなくキュービックジェルコニアを精密にカットした合成石ですね。クラスプの刻印。引き続き残りを見ていきましょう。ブレスレットです。925の刻印がありました。そして鎖の先にあるクラスプにも小さな925刻印があります。こちらのペンダントにもかすれていますが、シルバーの刻印がありました。うさぎちゃん。あとですね、このうさぎちゃんなんですが、全部見渡したんですけど刻印はありませんでした。ただ目に宝石がはめ込まれていて、とっても綺麗なんですよね。接着ではなく、ちゃんとタガネを使って石を留めてあります。カットはラウンドブリリアントカット。これはダイヤモンドかもしれませんが、本来貴金属製品であれば素材を示す刻印や宝石の重さを示す石目と呼ばれる刻印があるはずです。でもこのうさぎちゃんにはそのどちらもないのが気になる点です。反対側の目には宝石はついていませんでした。耳に穴があって鎖を通せるようになっていることから、どうやらこれはペンダントトップのようですね。蛍光性の確認。紫外線のライトで蛍光性の検査をしてみたんですが、青白く反応しているので、これは蛍光性ありということでダイヤの可能性があります。もしキュービックジルコニアであれば蛍光性反応は出ません。ダイヤモンドテスター。ダイヤモンドテスターでも検査してみたのですが、ご覧のように反応しています。なのでこれはダイヤモンドの可能性が高いですね。問題は本体の素材です。およそ 8g あります。もう少し精密なスケールだと 8.07g です。比重。では綿棒の空き箱を使って比重を測ってみましょう。過去に木製の比重計を自作していますが、
組み立てが面倒なので、最近はもっぱら綿棒、空き箱比重計を使用しています。物体を水中に沈めた状態を維持するのに、この先端を細く加工したリュモンのピンセットを使います。これならピンセットが測定に与える影響はごくわずかのはずです。この容器の底につけず、水面ギリギリのところで手で持っているのが結構大変です。しかも計測の値が安定するまで保持し続ける必要があります。手がプルプルになりながら測った値がこちらです。だいたい 0.81 から 0.85。ここから求めた比重は 9.49 から 9.96 です。これは銀の 10.5 に近い値です。適当な計測の誤差を考慮しても、これは銀である可能性が高いと考えます。破壊検査。では、ここからは指輪の素材が刻印の通り本当に銀なのかを検査していきます。まずはボルトクリッパーで切断して内部を確認します。切って広げたことで刻印がよりはっきり見えるようになりました。シルバー刻印できれいに脱刻されていますね。試金石に削って削り跡にテスターをつけます。削り跡は消えました。銀の場合、このように削り跡が消えるのは普通の反応です。では今度は切断面を直接テスターにつけます。白っぽくなっています。これは銀の場合によく見られる反応です。他の指輪も切断と試金石、テスターによる検査を続けます。こちらも白っぽくなりました。銀の可能性が高いですね。宝石の取り外し。宝石のついた指輪はニッパなどの工具で爪を起こして石を取り外します。石が取れました。この大きな丸い石はペンチでひねると石との間に隙間ができたので、そこに時計用の工具裏蓋外しを差し込んで取り出します。切って切断面にテスターをつけると白っぽくなりました。これも銀の可能性が高いです。他の宝石についた指輪も石を取り外してそれぞれ検査します。この黄緑色の宝石がついた指輪はどうしても石が取れなかったので、万力に固定して糸のこで切り込みを入れたところ、石も切れてしまいました。糸のこの刃はモースコードが 6.5 から 7.5 くらいです。ルビーやサファイアなどは9なので切れません。キュービックジルコニアも8くらいなので切れません。クォーツが7なので傷をつけることはできるかもですが、ここまで簡単に切れることはありません。なのでこのはっきりと切り込みが入ってしまった石は相当高度が低いと考えられます。ガラス系か樹脂系の模造石の可能性が高いです。この小さな石が留められた指輪は
万力に固定してタガネを爪に当ててからハンマーで叩き爪を起こして石を外します。ルーペで爪の位置を確認してからタガネの位置を決めます。少し手間のかかる作業ですが、なんとか小さな石を取り外すことができました。残りの宝石も取り外します。今度はスワロフスキージルコニアを取り外します。慎重にタガネを当ててハンマーで叩きます。取れました。宝石の洗浄。では超音波洗浄機で宝石を洗浄します。使い古しの茶こしに回収した宝石をすべて入れます。業務用の洗剤アフカス落としを加えます。あとは超音波洗浄機のタイマーをセットして洗浄します。時間になったらすぐに取り出して水でよくすすぎ洗いをします。あとは時短のためにサーキュレーターで乾かして完成です。今回回収した宝石たちがこちら。細かいことは鑑別が必要ですが、合成石と一部天然石があるようです。こうして見るととても綺麗ですね。これで全ての作業が完了しました。査定結果。ダイヤのついたうさぎちゃん 8g 1280円。シルバースクラップ 90.6g 13,500円。合計 14,780 円です。外した宝石 6.5g は少量のため今回は保留とします。エンディング。いかがでしたか？個人的にはうさぎちゃんが気になるところでした。あれってわざわざダイヤを入れて作ったのに、なんでシルバーの刻印を入れなかったんでしょうか？謎です。今後もジャンク品から価値を見つけ出す動画を投稿していきます。もし面白かった、役に立ったと思った方はグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。